ちゃんが言って言ったの？毛が消えるように。それは絶対嘘だ。気は持ちようだから。騙されたな。出たような気分になる。それはだから1年前ぐらいからやってくる。なんでもね、欲しいところがなくてね、みんなね。そしたらポップも。今餌何食べてんの？全然だ。Thank you.